ちは。奥のテーブルで。はい。戸惑うこともあるかもしれませんが、心を開いていただいて、声がちょっと届かないと、多分時間がどうしてもね、足りなくなってしまうので、ちょっと皆さんぜひ協力して、いい場にしていただきたいと思います。今をちょっと客観的に見てみて、未来のワークショップってそもそも何なのかということですね。ワークショップ人生100年時代ですね、その先もわからないので、ちょっとかける、今でスマートの点で書いてるんですね。これが2つにね、いろんな人が始めます。その地区に訪れて、さっき年齢の分かりますね。ちょっと10年後、20年後なんかもちょっと想像してます。本当にありがとうございました。はい。そうですね。上からなので、はい、座ってもらっても、はい。はい、すみません。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。